近くの公民館。最終的にはすみませんでしたと。空港職員と労働者、果たしてその正体は。後ろにレストリスト。でもね、言い方がね、イライラしてる。そうだな。すげえ喜んでる。話がまとまらなくてどうするの。ダメなわけだろ。嘘つけ。ああ、なんで怒るの。俺のこと忘れたくせに。一回キーキーしたのに忘れたくせに。ちゃん。なんで忘れたのかな。なんで忘れたの。なんで忘れた。大喜利最高にはうちのコードなんて小さいんだよ。なんで忘れた。いいちゃん嬉しい。いいちゃんは。ずっしりしてるわね。Still eat ramen?大爆笑。お茶。ダメでしょ。てかこれ置いてあった。何これ。金
顔で洗って我ら30分顔で洗って洗って顔にマジさせるうちOh my god! What? Is he going to eat by hand? Huh? Baka. Stupid. Ah. 全然できないなって。Oh my god, I can't breathe. Whew. こういう技もこうやって上に打ち上げて Start from the beginning. You can play from the beginning. I like to get into from the beginning. Oh my god, snake. じゃ勝手に寝るっつうんだよ。 Whoa! The snake bites. Right there. What's he going to do? What? No! グレンでヘビすごい嫌い。 Oh my. Watch it go. What's he going to do? ゲンちゃん泊まり来たよ。勝手にね、ベッドで寝るんだよ。キティが俺そこやらして。いいよ。ここが倒れるよ。They put a fire on his ass. 車あげたら。 Not joking, but それだけ騒いでるくせにこれなんか止まらんいや、バーは迎えに来るねって言ったら、バーってるってバーはここにいたんだ。バーはここにいたよ。バーバーいない。
さんそんなんじゃなかったよね。いや、それできんね。できんよね。歌もでもほとんどさ、いたじゃん、前の時。ちょっと下ぐらいの時からさ。だからさ。ダイナマイトみたいなの見て、ダイナマイト、あ、ダイナマイト、すごかった。He's crying. 次に準備されたのはコンクリートを敷き詰めた畳。What is this, tatami, eh? 柔道家がキャンディー。なんだここ。これは爆弾になるので、この方に偉いよね。偉くない。押したらバンってなる。朝かけてしばらくするとそれが着地してから膨らむ。それが卵が一回タップすると卵がいい。それが爆弾に出たりとか。収まる。こっちへ行くと、ミシャこっちへ行くと当たるぞ。キャンドル。キャンドル。あ、もう小学校だったら足の長さが違うって。Whoa! おmy god! なんで組じゃらしいけど。いい年こいつ今の何薄着してんじゃん。How much do they get paid? How much do they get paid? Regular salary. それがなかったら組じゃらしい。 Until they have their own 帽 show. 子かぶれていいね。掛け声がない。掛け声。新田村かぶが腹巻きしてどっちかする。Oh my god! 髪も変わった。メンバーがウケる。全然。あ、もうだって3億当たっても3億使うの。止めないそう。買っちゃってるそう。止めないから。
様だからさ、どこ行ったのさ、様頑張ってさ、それでさ、6年頑張る。そうすれば何でもやったもんだけある。そうだ。よーい。ミシャルやったもんだけど。やった。いいじゃん、夢ぐらい見たって。Why? Why do they put oxygen? Why? Fart. Might get loose. Do this and if they fart, they lose.なんで一人だわ ?1、2、3、4、5、6、7、9とかに入ったダメじゃん。ダメ。無理無理無理。でも今ないない。去年のね、頃にね、生きてて、 That's hard not to laugh. いいね。Nani? What did he say? There are a lot of brushes around your asshole. お前はね、ダメじゃん。もう遅いになってんじゃん。けど28だ。28、次は10位以内、10位以内。あ、20、じゃあ28に。いや、大学に20だな。30ないでしょ ?28 でしょ次は20だ。いっぺんに20。ね、19位とかで。Oh my god. This show is crazy. でも21だったらダメ。20位20位って言ったらいいよ。19位は19位。21位は。いいよ、お水で。買ってきてもらっていい？俺ね、最近早くなってる。俺ね、なんでさ、28ブレンは？大丈夫。お水でいいよ。ビールでいい？撮ってんのそれ。ねずーっとさっきから録画してる。面白い。アホだよね。よくわかんないけど面白いって言ってたよね。
っち座るんですか？ね前ねいいわ。 午後7時